ゲームキューブのゲームボーイプレイヤーでゲームボーイソフトを遊んでいる時にゲームボーイのプレイ画面だけをキャプチャしたい時、ありますよね？いやいやだから、ゲームキューブのゲームボーイプレイヤーでゲームボーイソフトを遊んでいる時にゲームボーイのプレイ画面だけをキャプチャしたい時、ありますよね？いや、ないよ。どもども吉田です。アシスタントのトカゲです。そんな時には、これを間にかませるだけで、ゲームボーイの画面を直接キャプチャできる、と噂の代物、GB インターセプターを手に入れました。話聞いてる？本当に PC とケーブルをつなげるだけで、設定や新しくアプリをインストールする必要もありません。買うだけでゲームボーイの配信ができるってことか。そりゃちょっと面白いね。正直配信やキャプチャなどしなくても、映せるだけで面白いので、色々と試してみました。ではこんな感じで進めていきます。GB インターセプターとは、セバスティアン・スタークス氏によるオープンソースプロジェクトで、USB 経由でゲームボーイのプレイ映像を、キャプチャストリーミングするためのアダプターです。むしろこれまで配信するときはどういう環境だったの？従来ゲームボーイの画面を録画配信しようと思うと、ゲームボーイ自体を改造したり、レトロフリークなどの、エミュレータ機互換機で行う必要がありましたが、このアダプターは、そういった改造や別の機器は必要なく行えます。今現在使ってるハードがそのまま使えるってのはいいね。仕組みについて、仕組みを説明すると、このアダプター自体にはいわゆる、超小型コンピュータのラズパイが組み込まれていて、そいつがゲームボーイ本体とは別で、エミュレーションして映像として書き出している、らしい。表示されている画面をそのまま出力する。って意味でのキャプチャではないってことか。私も詳しくないので、正確なのかは怪しいけど多分そう。なのでゲームボーイ本体画面で遅延を気にせず遊びながらも、キャプチャとして PC 側に移すことができる、という構造とのこと。画面出力しても問題なく本体側で遊べるってことね。出力した側には遅延が多少あるのでその点は注意。そしてその書き出した映像は、ウェブカメラとして表示されるので、何のソフトもドライバーもいらず、Windows 標準機能のカメラを使うことでも表示させることができます。専用ソフトインストールしなくて良いのか。入手方法について。そしてこのアイテムは基本的にオープンソースなので、やる気、知識さえあれば誰でも作ることができます。じゃあやってみっか。PCB を注文して、PCB? よくわかんねえ誰か作ってくれ。そんな人でも大丈夫。かの有名なカートリッジリーダー V さんを制作している、セーブ・ザ・ヒーロー・ビルダーズが生産販売を始めたらしいです。通販番組みたいな紹介すな。ということで実際に使いながら紹介していくぜ。それはよろしくお願いします。本体外観。基本的には、見てもらえればわかると思いますが、透明のゲームボーイカートリッジシェルを貫くように、基板があります。武骨でかっこいいね。開発者によるオリジナルのデザインを踏襲しています。頭頂部には GB インターセプターの印字。ケース部分が少し荒れてしまっているのは、もともと通常のカートリッジ形状だったものを DIY 的にペンチでねじり取っているからだそう。ワイルドだろう？背面はこちら、カートリッジの端子部分が現れています。側面に USB-C 端子があり、ここにケーブルを挿して PC と接続するようです。なるほど実際に使ってみるとどんな感じ？実際にゲームボーイカラー、初代ゲームボーイに挿してみるとこのように、カートリッジのラベル側が手前に来て、頭から顔を出しているようなビジュアルになります。画面側にラベル来るのいいね。ゲームボーイアドバンス、ゲームボーイアドバンス SP を挿してみるとこうなります。アドバンスはまだしも、SP は下に来てしまうので、かなり遊びにくそうだね。まあそれは仕方ないということで。基本的な使い方は本当にシンプルで、こんな感じの手順で使えます。普段から配信などを行っている人であれば、もうほんの一瞬で使いこなせそうだね。ただ音はキャプチャできないのでその点だけ注意。でもちょっとよくわからない箇所あるからもっとわかりやすく解説してくれる？もう少し具体的に東方が行った手順を解説すると、1インターセプターと PC を接続、インターセプターと PC を先に USB-C ケーブルで接続しておきます。2サーフェスに OBS を導入、Windows に最初から入っているカメラアプリでも使えますが、今回は OBS スタジオという誰もが使っている配信ソフトをインストール。誰もが使っている本当か？試した PC はついこの間購入した、激型落ち激安サーフェスのプロ4。熱で画面揺れという最悪な現象仕様が起きる以外は最高の端末。3ソースからインターセプターを選択。ソースの左下、プラスをクリックして、映像キャプチャデバイスを選択します。名前は適当に決め、デバイスの部分で GB インターセプタービデオを選択。
これができない場合は、インターセプターと PC が何かしらの何かで、接続できていない可能性があります。4画面の調整。そのままだとめちゃくちゃ小さい画面になってしまうので、動かしたり拡大したりして調整します。また、そのままだと画面がぼやけた感じになってしまうので、右クリックでスケールフィルタからエリアに設定しましょう。エッジが尖った表示になります。パッキパキのドット。全画面表示したい場合、キャプチャとかどうでもよくて、ただ単に全画面表示したい、という場合には右クリックで全画面プロジェクタープレビューを選択しましょう。これにより、全画面で表示できるようになります。動作ハード。とりあえずバックライト化した初代ゲームボーイを接続し、試してみました。ゲームボーイ独自のビジュアルを本体側で楽しめると同時に、パキッとしたドットの表示が PC 画面に出力されます。一度で二度美味しい。そういうこと？ゲームボーイカラーで遊ぶことも可能でした。画面はカラー付きで表示され、キャプチャ側はモノクロだね。インターセプター側についているボタンで若干の色の変更はできますが、ゲームボーイカラーのような表示には対応していません。ちょい残念。では次に、ゲームボーイアドバンスで、ゲームボーイの魔界通しサガを起動。ちゃんと遊べます。バックライトか、IPS 液晶化は問わず使えるようです。もちろん SP でも遊べます。下側にカートリッジとケーブルが来るのでかなり遊びにくい。あとアナログポケットでは遊べません。使えないんか残念。アナログポケットにはドックがあるから、ピカチュウかわいい。遊べるカートリッジ。ゲームボーイとカラー両対応のゲームボーイカラー共通ソフトでは出力側がうまくいかず、いまいちでした。他にもいくつか試しましたが、表示がおかしくなる部分が多い印象です。ゲームボーイカラー専用ソフトはこのような表示が出て遊べません。他にも、書き込み可能なカートリッジや、エバードライブ GBX7 のようなフラッシュカートリッジにも対応しています。その他フラッシュカートリッジも遊べるみたいなので、吸い出式カートリッジリーダー V3 を使って吸い出そう。あれ？このアダプターもしかして、これウェブカメラにできるんじゃね？気づいた？残念ながら、できます。ポケットカメラを初代ゲームボーイにつなげてみたところ、無事映像を映し出すことができました。モノクロではありますが、はっきりと映っています。これでリモート会議に出て同様に差をつけましょう。怒られるよ。すいません PC のカメラ壊れちゃってって。さて、話は変わって、ゲームキューブには、ゲームボーイプレイヤーという、ゲームボーイカラーゲームボーイアドバンスが遊べるようになる周辺機器があります。あるね。下に履かせるやつね。試さざるを得ませんよね。得ませんか？ゲームキューブにインターセプターを挿して遊べました。もう完全に意味不明な環境。ゲームキューブをモニターに接続して映し、それとは別にゲームボーイを PC でキャプチャするという。そのまま映像をキャプチャすりゃよいし、なんなら PC のエミュでよいじゃん。本当にその通りだと思います。本当にわかってる？もちろんゲームキューブに挿したポケットカメラで遊ぶこともできます。みじんもポケットじゃない。何してんのねえマジで。ゲームキューブでポケットカメラを動かしてその映像をさらにキャプチャしてるんだがじゃないのよ。ねえ何してるの？スーファミのスーパーゲームボーイ経由でゲームボーイの映像をキャプチャしてるんだが従来このアダプターは、遅延なしで遊びたい。テトリスの大会で普段使っているのと同じゲームボーイで挑みたい。けどキャプチャもしたい。みたいな感じで開発されたものらしい。なるほど。果たして普段使っているのと、同じ遊び心地で遊べているのかと聞かれたら、微妙だけれども。まあとにかくなんかできそうでなんか面白いアイテムです。結局このアイテムで何がしたかったん？どうやって使うのが正解なのかは正直わからないので、また何か思いついたらご報告したいと思います。なんだったん？この検証は。